こんにちは、ミスターポーです。よろしくお願いします。スポーツをテーマに、独自の視点から勝手な解釈をしていく、こういうコンセプトでやらせていただいています。今回のお題は、アスリートのセカンドキャリアの問題。まあ、セカンドキャリア問題ですよね。で、今、コロナでね、社会が大変なことになっておりますが、コロナアフターのスポーツ界において、一つのこれロールモデルとして、有効かと思いますので、専門家の人にですね、この動画を何とか見つけていただきたいなと切に願っております、では今回も張り切って行ってみたいと思います、スポーツ華やかな表舞台の裏に、アスリートのセカンドキャリアという影の部分がある。この問題はプロ化されているスポーツはもちろん、あらゆる競技において存在するこのセカンドキャリア問題ですね。で、これは日本スポーツ界、全体が抱えている問題として捉えていく必要があるのではないかと考えております。で、このセカンドキャリアの問題が、スポーツ界での人材確保、これをね、難しくしていく流れになってきてるんですね。イコールそれは競技力の低下、に直結すると言ってもいいと思いますね。で、このセカンドキャリア、この背景には、スポーツ界の仕組みと社会の仕組み、これがね、噛み合っていないのではないかと、これが原因なのではないかと思える節が、多々あるわけですね。で、スポーツ界への人の流れ、これを潤沢にするためには、セカンドキャリアにおける保険、これが必要になるのではないかと考えております。一定期間、競技に専念したアスリートをですね、受け入れる社会的仕組みが存在してないんですね、ほぼ。で、この構造的問題が今後のスポーツ界に、どんな影響を与えていくのか、セカンドキャリア問題を解決するためにどんな仕組みが必要なのかということをですね、深く、掘り下げていきたいと思っております。はい、今回注目するのは、志村亮というアマチュアの野球選手。志村選手は高校大学で活躍した、野球選手なんですが、大きな節目で考えられない選択をしたということで、当時ちょっとした話題になったんですね。志村選手がどんな選手でどんなタイミングで何を選択したのか、これをざっくりおさらいしておきたいと思います。1983年、神奈川県の桐蔭学園ですね、2年生の時にエースとして選抜に出場しています。で、翌年の3年生の夏には、その超激戦区の神奈川県大会、これを制しましてですね、甲子園で2勝を挙げているんですね。で、その後慶応大学に進学して、神宮での開幕カード、これでいきなり完封勝利、大学4年間で、31勝、防御率 1.82 という驚異的な数字を残しているんですね。で、こうなるとですね、ドラフトでどの球団が志村選手を獲得するのかっていうところに注目が集まった。で、マスコミは9つの球団がですね、志村選手を1位指名するのではないかと予想してたわけですね。で、実際に水面下では9つの球団から誘いがあったそうです。で、多くの球団が契約金だけで1億円の提示をしてきたそうです。ところが志村選手、ドラフト会議が行われる前に、そそくさと三井物産への就職を発表したんですね。で、これにはもう野球関係者びっくり仰天ですよ。奥のお金を蹴ってるわけですからね。で、もう一つびっくりしたのが、この三井物産には野球部そのものがないということは、この選択は野球をやめることを意味するわけですね。で、これが1988年の秋、当時22歳の志村選手が下した決断だった。
これ後に志村選手はこの時の心境を次のように語っています。プロ野球の世界というのは、自分の力を試したいという気持ちで入るとこじゃないんだと、体を壊したり実力が足りないと判断されたらすぐに戦力外通告を受ける。仮にプロに行って活躍できた年があったとしても、それは翌年の活躍を保証するものではない。そんな厳しい世界に人生を捧げるという考えはありませんでしたって言ってるんですね。これ冷静ですよね、志村選手。確かにみたいな。でもですよ、もし現役を引退してからでも三井物産のような会社に入れるという保険があったとしたら、志村選手の選択、これは違ったものになっていた可能性がありますよね。でそうすると野茂選手との投げ合いを楽しめたかもしれない、落合との勝負も楽しめたかもしれない、この志村選手のケース、これはマスコミが注目していたことで多くの人が知ることになりましたけども、これ実際同じようなケースっていうのは他の競技でもたくさんあると思って間違いない、そう思います。でこのアスリートにセカンドキャリアに対しての保険がないということで、スポーツ界がどれだけの人材を失ってきたのかっていうことを考えると、これとんでもない損失があったことがわかるかと思います。こういうのはね、この損失が一切表に出てこないということなんですね。もし競技を続けていたらっていうことですから、数字で表すことのできない損失になるわけです。でこの問題を解決するヒントになる仕組み、これがねヨーロッパにあるんですね。でこのヨーロッパではトップアスリートに対してのそのトップアスリートに対して要所要所で学力チェックを行っている。でその学力に応じて引退後の進路、これを進学コースと公務員コースに分けて2つ用意しているんですね。で一定以上の学力に達した選手というのは年齢に関係なく引退後に大学ですとか大学院に進学することができる。で一定の学力に満たない選手は現役引退後に 2,3 年の猶予期間を経て消防士、警察官、軍隊などそういった公務員としての選択肢が用意されているわけですね。でこの仕組みがヨーロッパにあることで、そのアスリートたちはですね、引退後の生活を心配することなく競技に専念することができているわけですね。で例えばそのアメリカでもですね、アメリカの学生スポーツでもこれはアメリカは厳しいんですよ。どんなに身体能力が高くても一定以上の学力がないとそもそも試合に出ることができない。要するに勉強ができない選手はプロにはなれないというもうはっきりした線引きがされている。でそれに対して日本はどうなのかっていうと、中学で例えばですよ、実績を残した有力選手が、スポーツ推薦で高校に進むわけですね。で高校でさらに実績を残すと栄養入試で大学に進むわけですから、小6の学力のまま大学まで進んだ選手がたくさんいるということになるわけですね。でもうこうなると大変ですよね。もうアメリカの人ってオーストラリアだったっけみたいな。でも身体能力は天下一品、もう抜群なわけです。でこの大学を出てから競技を続けることができるという選手は本当に一握りになります。で企業に属して遠征費などのサポートを受けながら競技を続けるのですが、企業が選手に求めているのは広告としての価値なわけですね。お前の仕事はメダルを取ってマスコミに注目されることだみたいな感じだと思いますね。ですからほとんどの選手が、競技引退と同時に退社となるわけですね。で社会に出た時には基礎学力がない、もうここからの人生はもう大変な苦労が伴う。
で、この実情がですね、広く知られるようになると、スポーツ選手を目指す子どもたちにも影響が出る。親だって子供に本格的にスポーツをさせなくなりますよね。もうスポーツは中学までよみたいな感じになっていくと思います。で、そうなると、これ社会全体から何かに挑戦しようというエネルギーそのものを奪ってしまうことにもなりかねない。スポーツにはですね、なんていうんですかね、この社会に対して、挑戦を促す原動力としての役割、こういったものがスポーツにはあるんですよ。だからアスリートのセカンドキャリアは思ってる以上に大きな問題と私は捉えているわけですね。はい、ではここから、勝手な解釈をぶちまけていきたいと思います。で、まずですね、このセカンドキャリアの問題を解決するためのこの仕組みですよね。で、これはもうヨーロッパですとかアメリカの仕組み、これをね、アレンジした日本独自の仕組みを作ればいいと思ってますね。このアレンジは日本の得意技でもありますからね。例えば全て一般入試にして、勉強しない選手は、どんなに身体能力が高くてもアスリートにはなれないという空気ができちゃえば、子どもたちだって勉強しますよね。で、そうするとセカンドキャリアの幅、これが必然的に広がっていくと思いますね。で、例えばその現役選手を金銭的にサポートしていくという部分では、大会をですね、興行としても成立させようとしているフェイシングの太田会長の取り組み、これがね、素晴らしいですね。この前ゲットスポーツで紹介されてましたけども、それまでフェンシングの大会、これは体育館でやってたらしいんですけど、それをね、なんかミュージカル劇場みたいなところでライトアップしてやるようになったら、毎回前売りチケットが完売するようになったらしいですね。ただまだまだこの代表選手がウーバーイーツでアルバイトしてますから、まだ改革の余地があると言わざるを得ないですね。三宅選手、東京オリンピックでの活躍期待してます。ウーバーイーツも頑張ってください。で、もう例えばね、日本にはいろんなスポーツごとに協会があるんですけど、これ思い切って、協会の幹部、これを全部入れ替えてですね、その上でクリエイターと組んで異業種とのコラボ企画、こういうことをやっていくといいと思うんですね。で、例えば投擲競技とかありますよね。砲丸とか円盤とかやり投げとか、そういったものを例えば野球場でやるとか、陸上の走り幅跳びとか走り高跳びとか三段跳び、これをね、街の中のストリートでやるとか、体操競技を大型ショッピングモールのエントランスホールでやるとか、採点競技なんかはオンラインでもできるかもしれないですよね。採点競技に関しては、まだまだ湧いてきますね、なんかアイディアがね。例えば飛び込み競技、これをね、水族館のいつもイルカが跳ねてるとこあるじゃないですか、あそこで飛び込み競技をやるとかね。だからお客さんも見やすいじゃないですか。で、あとね、いろんなことが考えられますね。水泳競技、競泳競技ですよね。なんか水のショーみたいな感じにしてね、選手が出てくるたんびにモーセみたいにこう、その都度水が割れてそこから選手が出てくるとかね、プール自体を陸上のトラックみたいにするのもいいかもしれないですね。もうタッチじゃなくてその線を越えたらゴールみたいな、まあまあいろんな取り組みがあると思います。もう一番いいのはね、水泳選手が泳いでる時にプロジェクションマッピングで、後ろからサメが追いかけてくる映像を映し出す。もうそうすると歓声と悲鳴が入り混じって大いに盛り上がるのではないかと、バカなことを考えたりしてます。意外にいけるかもしれませんよ。で、この
要するにスポーツのエンターテインメント化ですよね。このスポーツのエンターテインメント化、これはスポーツと社会の距離、これを縮めるということだけではなくて、協会が潤うんですね。潤沢になる、お金が、資金が。で、そうすると現役選手のサポートもできる。で、国際大会の成績に応じたインセンティブも用意できるわけですね。なんだかんだ言ってですね、お金のモチベーションはやっぱり最高のモチベーションになるわけですね。で、さらにですね、スポーツで培った経験を社会で生かすという取り組み、これも充実させていくといいと思いますね。トップアスリートっていうのは身体能力だけではなくて、目標に対するコミットメント、これの強さですとか、リーダーシップ力ですとか、独特の思考回路を持ってたりするわけですね。で、そこに基礎学力が備わっていれば、大企業における巨大プロジェクトだって、成功に導くことができるやもしれない。そういうことが考えられる。で、あと身体能力をそのまま生かすということであればね、シルク・ド・ソレイユみたいな、そういう団体を作って、体操選手ですとか、トランポリン選手、BMX の選手、新体操の選手、そういった選手を採用したショーを世界中で開催するっていうのも考えられますよね。要はフィギュアスケートのアイスショーみたいな感じ。はい。でもですね、まずは中高生のプチアスリート、このプチアスリートの学力向上、これを伴う仕組み作りが急務ではないかと、考えるわけですね。これ昭和に行われた園遊会のことだったんですけど、ロサンゼルスオリンピックで金メダルを獲得した柔道の山下泰裕選手が、園遊会に招かれた時のことだったんですけどね。昭和天皇が、園遊会に招かれた文化人ですとか芸能人ですとか、著名人の前をゆっくりゆっくりこう歩いて進んでるわけなんですね。で、そうするとこう山下選手の前で昭和天皇がピタッと立ち止まられた。で、昭和天皇からですね、金メダルを獲得するまでのこう労をねぎらうお言葉を山下選手いただいたわけですね。で、昭和天皇が、それはそれは骨の折れることでしたねって言った。で、それに対して山下選手、はい、何度も骨折したことがありますって言ったら、昭和天皇無言で山下選手の前から離れていかれた。鈴木大地スポーツ庁長官、二度とこのようなことのないようにですね、アスリートの学力向上に向けた仕組み、これを作っていただけないかと切に思うわけですね。次回もマニアックに攻めていきたいと思います。チャンネル登録よろしくお願いします。